こんにちは、くまみきです。今月も届きました、マイリトルボックス。なんかね、今回カンカンなんだよね。マイリトルスイートボックス、めっちゃ可愛いです。これこんな感じの可愛いカンカンになってます。なんで今回カンカンなんだろう。今回だけカンカンなのか、これからカンカンなのか気になるけど、忙しい日々の中でこれが届くと本当にね、人間、もうこの前はね、女子だってことを思い出させてくれるって言ってる。最近は人間だってことを思い出させてくれますね。はい、こんな感じで今月スイートボックスをお届けします。この辺はお菓子作りが進みそう。人間だ、人間になるんだこれで。あとこういうね、毎回入ってる雑誌、ちっちゃい雑誌みたいな、いろいろね、今回入ってるものの使い方とか、いろんなね、情報がこれに載ってます。そして巾着は後で開けるとして、これなんだろう、マイリトルボックスフレンチミニタブレットって、チョコレートです。はぁ、チョコ大好き。こんな、あー、ホワイトチョコと、多分ミルクチョコとダークチョコが入ってます。ちょっとホワイトチョコ食べよう。私チョコだとね、ダークチョコ、ホワイトチョコ、ミルクチョコの順で好きです。どれもいいじゃん。じゃん、なんだろう、あ、まさか、じゃーん、おしゃれエプロン、腰に巻くタイプのエプロンが入ってました。ちょっと洗い物するときとかね、水飛ぶからいいんだよね。リアル生活感。そしてこの中開けていきます。うん、でかいぞ。じゃん、ヘラスターゼのシャンプー、これ初めて見ました私。こんなピンクの容器の透明なシャンプーあったんだね。泡立てて、こう洗って 1,2 分放置してから流すんだって。さすが、やっぱケラスターズ違いますね。ちゃんとケアするシャンプーみたいです。そしてじゃん、バグパフュームボディローション。何の匂いだろう。ロジガレ人気ナンバーワンの香り、フィグっていうのがイチジクの香りみたい。あ、まあ、うん、ついちゃった。柔らかいタイプのボディローション、本当に塗ったらほぼ水みたいなぐらい柔らかい感じで、あー、イチジク塗ってこう伸ばして嗅いでみるとね、すっごいわかる。幸せ。そして最後じゃん、またまたクリーム。こちらはマイリトルボックスのスイートハンドクリーム。やっぱこれから乾燥めっちゃしてくるから、ボディクリームとハンドクリームとかで入ってますね。やっぱあれかな、今回お料理系のボックスだから、料理すると手洗ったりとかしてね、手が荒れるから、これで補ってくださいってことかな。クリームがね、結構硬いんですよ。めっちゃ出しちゃった。なんだろう、すごい硬くてしっかりしたクリームで、匂いもね、強くない、本当にほのかに香るって感じだから、お料理中ちょっと手洗ってちょっとつけてって時でも、これだったら使いやすいかなと思います。以上が今月のマイリトルボックスの中身でした。なんかね、多分ね、人によってこのチョコレートのパッケージとかも違うデザインが入ってたりして、微妙にね違うんですよ、届くのが人によって。だから私のはこれが入ってたよとかあったら、ぜひぜひコメントの方で教えてください。あとマイリトルボックスの詳細については動画概要欄の方にリンク貼っとくので、そちらをチェックしてください。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。